願いいたします。改めまして、文部科学大臣を拝命をいたしました平野博文でございます。重責を全うすべく全力で、尽くしてまいる決意でございます。どうぞよろしくお願いいたします。文部科学大臣としては所掌の部分でいきますと、教育、科学技術、スポーツ、さらには、文化と、この大きな4つの分野を所掌する、所管、省庁でございます。私は今回、文部科学大臣として、野田総理の方から、指示書を頂戴をいたしました。8項目をいただきましたが、大きな視点は、総理の今回の大きな決意として、昨年の 3.11 の大震災の発災以降、なんとしてもこの復旧、復興をささなければ、日本の再生はないと、こういう決意のもとに、私どもといたしましても、なんとしても子どもさん、あるいは生徒の学びの場であります。学校のしっかりとした確保をしていかなきゃなりませんし、精神的なケアも含めて、私は特に放射線から子どもを守る、こういう視点で、私は安全、安心のために力を尽くしてまいりたい、このように思っております。そもそも、教育と科学技術というのは、未来を担う人を育てる、また知恵を、出していく。そのことによって、国の持続的な発展を支えていく、世界に貢献をする知恵を生み出していくものと、私は考えているところであります。民主党は政権交代後、ハードとともにソフトの部分、特にヒューマンという、こういう概念のもとに、人と知恵を生み育てる、こういう施策を重点的に取り組んできたところでございます。教育改革の取り組みといたしましては、第一弾としては、高校無償化、さらには奨学金の充実、教育費の負担の軽減等々に、まず第一弾として取り組んできたところでございます。第二弾といたしましては、教職員の定数の改善をやってまいりました。そのことによりまして、教員の質の向上を図ってきたわけであります。教育投資をしっかりと確保してきたところでございますし、24年度の予算を見ていただきましても、この政権交代以降、教育費、この人に対する投資を拡大してきたことは、皆様方ご案内の通りだと私は思っているところであります。今後、こうした取り組みをさらに進めていくとともに、最後には第3弾としては、教育行政のガバナンスの、あるいは学校ガバナンスの改革をこれから本格的に進めてまいりたい、このように考えているところであります。いずれにいたしましても、私としましては、将来の成長基盤になりますグリーンイノベーション、あるいはライフイノベーション等々を含めて、研究開発ということもしっかりと取り組んでいきたい、このように思っているところでございます。単年度の予算ではなくて、基金という考え方のもとに、複数年使っていけるような体系を創設する法改正も進めてまいったところであります。さらに、文化スポーツ、こういう概念では、スポーツ基本法、これも法律を通していただきました。人に喜びと感動、安らぎと活力を与えていく。こういうことをこれからも取り組んでまいりたいと思いますし、2020年の夏季のオリンピック、さらにはパラリンピックの招致に向けて、精力的に支援をしてまいりたい、このように思っております。私も官房長官を拝命したときにも、このオリンピックの問題につきましても、特に障害者を持っておられるパラリンピックの在り方についても、本当に一生懸命やっておられる方が報われるような支援体制を厚生労働省と文科省においてもそういう仕組みを作ってまいりたい、このように考えているところであります。いずれにいたしましても、
未来を切り引いていく力、源泉を作りたいと思いますし、そのためには人と知恵が輝く、こういう仕組み、文部科学行政を充実発展に向けて全力で尽くしてまいりたい、このように考えているところであります。私の方からはとりあえず以上でございます。はい、どうぞ。大臣、朝日新聞の関根と申します。はい。野田内閣がですね、はい、最大の課題として掲げている消費増税について、はい、全体が、はい、法案がこの春にも閣議決定されることが予定されていますが、はい、大臣としてその法案にサインするお考えはあるんですか。はい、政府閣僚の一員として、これまでの党内議論、これをしっかり私も昨年年末を含めて聞いてまいりました。増税だけを先行させることはなく、その前にやっぱり身を切る決意、このことをやっぱり進めていかなければなりませんし、政権交代の時にも何としても行政改革、政治改革をした上で、その上で将来のビジョンを国民の皆さんにお示しをし、必要な部分についてお願いする、こういう考え方の方針でございますから、私も閣僚の一員として対処していきたい、こういうふうに思っています。はい、どうぞ。日経新聞の羽鳥と申します。はい、大阪のダブル選挙でも争点の一つになりました、はい、教育委員会制度の在り方についてお伺いします。はい、大臣は現行のその教育委員会制度について問題点があるとすれば、どんなところにあるのか、うん、それとその見直しに向けてどのような形で取り組んでいかれるべきか、うんうん、お考えをお伺いします。これは今回、大阪の選挙でも、橋本知事並びに、松井さんが今度知事になられました、橋本新市長が、言っておる教育改革の、部分でございます。しかし今日までの教育委員会制度、この部分の、あり方、あるいは首長が、知事さんがどういうふうに、教育について語っていくのかということの部分におきまして、現行制度のありようにおいて何が課題であるかということも、これからは私は検証していくべきだろうというふうに思います。しかし現実的な法体系のもとにその問題があるわけでございますから、これからそういうご意見が出てくれば、どういうふうにすれば、要は結果として子どもさんにとって一番いい教育環境が出来上がるかということが、私は一番いいことだと思ってますので、しっかり検証させていただきたいと思っております。はい、どうぞ。日本のドアの奈良です。よろしくお願いします。福島第一原発由来のですね、はい、放射性物質の拡散状況につきまして、はい、今でも不安に思っている国民は少なくございません。はい、モニタリング調査等の充実については、はいはい、どのようにお考えでしょうか。はい、私はやっぱりもう少し情報開示、これを含めてやっぱり国民の皆さんは放射線というのは目に見えないものですから、やっぱりしっかり情報を開示をしていく、こういうことが基本だろうと、このように思ってますから、文部科学省としてもスピーディーという部分がございますが、これはしっかり全体の対策本部のもとに有効に活用できるように、私今後とも検討してまいりたい。ただ、今回新しくその仕組みが出来上がりますから、そういう遺憾も含めて、そういうことでより、国民の皆さんが安心できうる状態の環境を作るための情報提供のあり方も含めて対応したい、こういうふうに。最後の一問とさせてください。はい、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 基本的にはですね、今、審査をしているところでございますので、いつまでに、ここで、この日までに出来上がるということはまだ、申し述べる今環境には、ございません。しかし基本的な考え方ルールのもとに、進めておりますから、そこでいい結論が出れば、その結論に従って対峙すべきだということで、現時点では、今いつまでにということが申し上げる環境に今ございません。それでは以上をもちまして、平野文部科学大臣の会見を終了させていただきます。はい、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。